とてもうまかったですね。今のジャンプ B は普通に降りてくるキャラだと 5B の上判定に負けることが結構多いんですが、さあ八王子勢残りますは、レインノエル、僕、マブカプ、コレル、桃色、5位側が残るマイスター、ユームラ、エルを言った。さあここで出てくるは我らが地母神コレルイザヨイです。見てくださいこの声援、若いという言葉一言もありません。みんなおじいちゃんみたいなこと言ってます。そこでコレルさんの名前見てほしい。コレルアットマーク若さ1 なあ残念ながらこの場で八王子での中で一番年老いてると言っても過言ではない。さあその格ゲー歴の長さ、中学生からやってましたとのこと見せていただきましょう。The Wheel of Fate is turning. Rebel, このゲームに格闘ゲームが通じるかっていうとちょっと気になったところがありますが、開幕懺悔の時を終わらせていく。あーぶち壊す力ならこっちは負けないぞ。うわついよろけてしまった。なんてこった。あ、これは確定ですね。表から回ります。ジャンプかぶせて5番ジャンプ。15フレームだったか16フレームだったか。一体何が起こったんだ。裏投げで、つまり勝ったのはギザナミですね。中段立っている。素晴らしい。個人とは思えないガードの高さ。これはタッチがないよね。締めが難しい。素晴らしい AR 完璧につないで、ユーブライトなので画面端を引けて、これゲージがこれ飛び方が素晴らしい。でもエッグ荒くて風投げしっかり締めて、またこれさえ偉いぞ。あーバットはバックステから、これでイザヨイのターンが完璧。素晴らしい。このゲージの使い方は贅沢に使ってラウンドを取っていきます。レベル2アクション。そしてファーストショットを完璧に決めたので、おっ、タイミング触った。勝利は呼んでいる。ゲージのレベルを戻してダメージもう一回学ばない。これか、それとも戦略か。マイシンに対して強いスイスレイド、またもやわせていきます。これ BB で触って画面端に行ってしまう。これリサイル中は取っている。素晴らしい。このガードの高さもこれさんの特徴の一つですね。33歳と思えない。さ表から、いやー 2B はタイプになる。素晴らしい。荒くね割れタイプにならないんですけどね。どうしてでしょうか。ゲートライン 3C からジャンプ。はい、できてません。1入れ替えて 3C から中なんだか。クリはこれ足りるか。ガラガラガラ、おしゃれに締めていきました。解放してるのでツンって一回触ると思ったんですが、そのままフィニッシュ。あーこれはうわ、台風の進行がしたいなんですが、解放してコレルさん楽しくなってしまった。楽しくなった代わりにゲームは冷めてしまうが大丈夫か。とりあえずあーもう戻ってきたけど誰かかな。外方的に前から中段前にチッチ前チゲートライン前にから前に現在のチからオーバードライブ。当たらないところからなぜか B があの位置でカウンターしてしまう。あのキャラ強すぎるわコレルさんも多分アルバとかイージスが出したと思うんですが、カウンターして負けてしまいましたね。なぜでしょう。ということで湯村さん3連勝ですかね。お見事。死そのものである世は殺せん。
さて、三連勝した5位の方からどうやってその正義とやらを貫く、お願いいたします。世に見せてみよう。いやー、イザナミ強かった。気づけば人数も、まあいい感じにはなってますね。4対3、レインイケトマと、マブカプモモイロ、マイス5位側はマイスター L を言った計省略となっております。ラムダ S ジン、まあ八王子ではもうまあ、アラクネの出番は多分もうないんでもうないんで、あの僕はなんかどうしようかなとかそんな感じ多分今出てもねマイスターさんに引き殺されるんだよねさあ対抗戦はこの思考の時間も楽しみの一つではないでしょうか。こうやって考えてる時間もねなかなか楽しいんで。ゴイ側は一体何を考えているのでしょう。多分八王子側は何も考えていません。外事の集まりです。さあじっくり考えていきます。誰が苦手とかそういうのもあるでしょうからね。俺はねもう出るところねないよねまあそこかなみたいなとこだよね。さあ出てくるのはマイスターさんのラムダ、そして八王子はもうラムダに出すカードは決まっています。レインノエル、Please select your character. さあこの組み合わせ正直わかりません正直わかりません。
さあ覚悟完了、ノーボール迎撃のようより、この1試合のため、この1試合を勝つために今まで続けてきた。さあ気づけばもう終盤戦です。見ていきましょう。 1P ガースワラマイスターラブナ、 2P ガースワラレインノエル、タイムがお互い走る、前に出してバスを最速で合わせて、ジャッジからゲラン中段だけ涼しく通していく、してから前にタップで素晴らしい、こちらもユリフリに出して前にドライバー探すゲラから固めて細かくいきます。中段は飛んでいたがバリアガードしないとグラウンドができない、前から少し前してシックルストップ前してファインチェイサー青く繋がってダッシュしてこう投げて中段にして暴れている、邪魔なショット距離を取って奥手のダッシュに対してはバックステー、前にはあ頭と爪の向きがないぞ、シックルストップキャバリエ2D 渡らない、ノイド判定くださいがジャンプにこれの判定も強い、上から来たところに A がカウンター、ラフィットキャンセルから前にシックルストップキャマリエまで無難にラウンド取っていきます。マイスターランダー前の空中ダッシュは動いてください、このままハゲたマイスターとは素晴らしいボブ判断ですね、フルセットセイバーから逃げている、ここで電化の方向エクシーンが上に当たってオレキのシャンガー暴れてもう一回中段ツートンで通していく、シンプルストーブカバーリエギリガラトライ決めて前ビー、やはりこの技、いやー強い、やはりマイスターさんがうまい。